はい、というわけで今日なんですけど、久しぶりにちょっとね、ガイアグプレイやっていこうと思います。なんかイベントでさ、嵐の半島で古城にさ、透明マントってのあるやん。あとなんか魔法の杖みたいなあるけど、まあ、透明マントを使えばめっちゃ下手でも無双できんじゃねえかなと思ってやっていこうと思います。いや、言うてさ、最近あんまり声やってなくてさあんまりやってなくてだって堂々と言うのもあれだけど、前回荒野王者まで行かなかったよ。それはやばいということで、しっかりとねキル数を増やして荒野王者まで今回ねちょっとしっかり行こうと思います。まあ、というわけで、そのためにみんなね外役プレイのあれになってくれと、犠牲者になってくれとさあ、というわけでこっから古城までね移動できるので、こっから行きましょうか。ただこれ古城に移動するにあたって、古城にたまに武器落ちてない時あるから、一旦武器をちょっと拾いに行きたいですね。あと武器がないと、M88C じゃ勝てないね。あれ久しぶりにやってるやつが M88C でキル取れるほど声は甘くねえと。何このとシュイーンしてるけど、これあれなんだ、移動する場所なんかそういうなんか演出か。あったあったあった、もう十分でしょこれで。さあ行きましょう。よいしょ、いないよね。撃つんじゃないぞ。よし、行きます。オッケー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 。ん？どこ？なんだこれ？やばいくねえか、ここちょっと。ちょっと待って、ここやばい、ここ。杖いる、杖いる、杖いる。杖じゃ当たんなんだ、当たらん、当たらん。とりあえずね、マントを見つけなくちゃいけないんですけど、怖い、怖い、怖い。マント、あったあったマントあった、マントあった。よし、オッケーオッケー。ん？どこだ、どこだ、どこだ。どこだこれさ、足跡は出てんだよね、きっとね。で、足跡出てるけど、見えないでしょ、全く。どこいんの、これ。俺も見えないんだけど。え、マント対マント？やめてくれ、それ。一番シュールな戦いになってくるから。いるのは間違いないんだけどな、どの辺にいんだ。で、これ、ツイッターで、素手でね、やってるやつ見つけたんだけど、いや、素手じゃもうダメでしょ、これ。マントを取って、姿を見せた状態で銃で撃ち殺すと。もうそれがね、一番ね、スマートに殺せるんじゃないかなと思いますわ。おっと、やはりめっちゃやってるやん。あ、いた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 、待って、ほらほら割れてない。生きってる生きってる生きってるよ、ほら死ねえ、ほらバカタレがな、本当に。ただこれ弱点があって、これ30秒ダメなんだよね、マント使えないから。この30秒乗り切らなくちゃいけない。待って、来んなよ、絶対来んなよ。まだあと20秒待って、ちょっと待って、嘘だ、ぶのお前ふざけんな、来んじゃねえお前よ。まだマント使えないんだから、あと17秒。時間すぎろ、時間。こんなに長く時間が経つことを感じたのは、生まれもって何回目でしょうか。いや、結構あんな。結構普通にあんな、俺。待って、早く5秒。5秒が長い。3人いるぞ。オッケー。使いましょう。オッケー。よろしく。もうこうなったら負けないから。あと敵探すゲームだから、ただ。どこだおい。出てこいおい。いや、これさ、古城でマント使ってるやつそんないないんだよね。なんか、マント使ってるやついないんですよ、なぜか。なぜかなんかみんな打ち合いで勝とう。アホ？みんなアホでしょ、これ。なぜかみんな打ち合いで勝とうとしてんだよね。マント使ったら一番ええやん、こんな。ちょっと待って。見当たらない、見当たらない。ん？なんかいる、なんかいる。ちょっと待って、これ、打つのに解除しなくちゃいけないから、待って。あいつやるわ。おい、古城のイベントに参加しようとしてんじゃねえよ、おい。やばいやばい。マント使えない、また。あと30秒、どうやっても保てばいいんだ、これ。逃げ切るか、あと30秒。よし、もうマント使いましょう。マント速攻で使って、OK。これで、無敵化しながら殺すと。やっぱイベント中だから、なんかね、ちらほら来るんすよね。さっきの車の人みたいに。そこを狙うってのがね、一番いいんじゃねえかと。もっと足跡がくっきり出とるで、おい。上？いない。ん？銃声銃声、やり合ってる。この辺いない？あ、いた。はい、こんにちは。ちょ、待って。あ、バレた。待った、あ、ぶねえ。ちょ、ぶねえ。普通にバレてんだけど。いや、でも、害悪行為だよな、これな。でも、これは公式が認めた害悪。おっと？ちょ、あれ、普通に殺すか？あれ、普通に殺すわ。まあでもこれ公式認めた害悪行為ですから、もうしょうがないですよね。いや、いたずらだ、いたずら。ハロウィンなんで、お菓子くれないといたずらしちゃうぞ、みたいな。うん、俺が言うとすげえ変態っぽいよな。俺が言うと完全に変態だよね。お菓子くれないといたずらしちゃうぞはやばいな。おじさんがそれやばいから、その、とりあえずもう一回行きましょう。アンチがずれちゃったんで、ちょっとね、もう移動しなくちゃいけないですよ。あと一人ぐらいやれねえかな。そろそろ、出るかも。いないよね。待って、いる？いた。あいつやろ。いるぞ、いるぞ。ちょ、行くなよ、どこにも。俺の足跡見えてんのかな？おい。もうピンクのリュック、男でピンクのリュックなんか使ったやつも処刑だ。おっと？音だけ聞こえるのか？音が聞こえるから すげえ警戒してる。あ、後ろ向いた。おい、屈伸運動してんじゃねえよ。
やばい、今のは男がピンクのリュック使ってたんで、ちょっと本当にお仕置きですね。猪木の闘魂ビンタ食らわせられました今。さあ、というわけでアンチ来ちゃったんで行きましょうか。さあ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 、もうあんだけ無双してるとやっぱもう負けないよね。物事には流れっていうのがあって、やっぱ勝ち筋っていうのがあるんですよ。まあ、勝ち筋を捉えた者が勝つ。俺今回完全に捉えてるよね。だって7キルだよ。これ、ちょっと待って。これどこだ？対岸か？じゃあ、今のこれ7キルして、あ、なんか人歩いてるけど。ちょっと待って。あら、ちょ待って待って待って。どうしたらいいこれ。これどうしたらいいこれ。今のこの俺に差が7キルして、このね、覇王色全開のこの俺に勝とうなんていうのがまず間違いの話なんだよ。こんなジープ一台ごときな、ビクともしねえんだよ、こっちはよ。どこでいいんじゃ。はい、索敵開始。おい、俺の今のな、覇王色のこの見聞色。見聞、あのね、癖になっちゃう。さあさあさあ、行きましょう。なんか大丈夫か、これ。撃つなよ、こっち。よし、いけるいける。あ、待って、いった。あ、当たってねえや。あ、なんかいる。おい、ザコーツ、お疲れさん。この人も来たばっかかな。申し訳ないな。で、おっと、マント、もう早速、さあ行きます。はい。これマジで楽しすぎんだけど。敵が全く気づいてないから、射撃場ですよね、もはや。おっと？おっとおっと？何？は？どこ？なんかいる！なんかいる！おい、なんだこいつ？ふざけんな。あ、ちょっと待って。あ、やばい！お前、マント、ガチや、これ。ガチじゃねえかよ、これ、ただの。何の害悪でもねえじゃねえ。それ解除すんの早すぎたって。ちょっと待って、これ30秒耐えなくちゃいけない。3、2、1、OK！ いける。よし。はい、害悪行為スタートと。行きましょう。でも敵のさ、なんか、なんだろう、のんきな感じ。おっと、ワンガンいるけど！待て待て待て。おい、どこ行くんだ、これ。どこ行くんだ、ちょっと待って。ちょ、しっかり倒したいから。こいつがなんか、警戒してるよ、なんかね。落ち着けよ、お前。おお、なんか、伏せきゃ意味ないからさ、これ。おっと。ジャンプして。あ、見てる見てる見てる。向こう見てる、向こう、バカ、俺ここだよ、バカ。やばいんだけど。マジでもう、君ね、一番いい取れ高になった、今。気づかないよね、これね。でもさ、これ、マントの存在を知らない人も結構いいんじゃないかなと思うんだよね、このね、透明マント。結構ね、ツイッターとかやんなかったら、だってどんなアイテムが落ちてるかわかんないじゃん、調べてこないと。ただイベントがあるから、ちょっと行ってみようって人が、多分こうやってる人の中の多数だもんね。これは本当に申し訳ない。で、あと2秒でしょ。OK、間に合った。行きましょう。めっちゃ足跡鳴らしてるやつがいるけど、どこにいんだこれ。お、車でまたお一人様ご来店。ありがとうございます。銃声、銃声、銃声。なんか近くで銃声したから、まだあれも来そう。おっと、いる。待て、こいつやるか。え？どっか行っちゃったやん。どっか行っちゃったし、あ、やばい。普通にプレイしてる俺。ちょっと待て。時間が長い。やばい。これちょっと待て。普通に撃つか、あれ。オーケー、オーケー、オーケー、オーケー。ちょっと待って、これ、害悪でも何でもないっすよ。これダメだ、これ。待って、一回30秒待とう。待ってる時が一番怖いんだけど。マント来てさ、そんなお前、攻撃しに来るようなお前、せこいまでやめろよ、マジで。そんな害悪許されんぞ、ね、あなた方もそうでしょ。もしさ、見えない敵が急に襲ってきたら嫌でしょ。お前ら絶対やめろよ、そういうこと。待って、はい、はい、害悪プレイしまーす。はい。いないんだけど、もう4キルしたから行く？もうお腹いっぱいになってきた？どこだと、でもなんかまだいそうな気はするんだけどな、どっかいねえかな。まあ、基本ね、荒野行動って、強気になった方が勝てるんですよ。だからこういう風に、4キル、5キル、6キル積み重ねていくと、なんか自信がついて、エイムがしっかりブレなくなるんですよね。逆に言えばこれ最強理論みたいになってきますけど、マント、危ない。いや、アンチ来てるし、ちょっと待って。はい。敵どこ行った？敵どこ行った？いたな。これ最後やりましょう、こいつ。恐る歩いてんじゃねえよ、おい。待てよ。はい。あ、バレた。バレた。危ねえ。ちょっと時間なかったからね。目の前で解除、後ろまで回れやがったね、今。危なかった、今。よし、というわけで行きましょうか。まあ、5キロもしたら、もう俺のエイム力、もう完全に今、ガチガチになってるからね。まあ、バチボコ倒しに行きましょうか。いやーでも楽しいなー。なんかこういうイベントさ、バンバンやってほしいよね。やっぱ俺みたいに、一般プレイヤーレベルの下手くそなおっさんっていうのは、やっぱり何かしらの、おっと、ボットをやっつけた雑魚をやると。お疲れ様でした。でも俺みたいに雑魚は、課金力でこれ車強くしたり、イベントでズルしたりしないと、もう勝てない。もうなんか多分今回負ける気しないんで、しっかりと優勝をして、最後、ご視聴ありがとうございましたなんてね。うん、爽やかに終わろうと思います。あと、どこに、おっと足跡？あ、なんかいるんだけど、ちょ、待って、危ない、おい、お前バカか、お前、死ぬ、ちょ、はい、お疲れ、はい、俺の勝ち、と。
逃げ切ったもん勝ちですから、こんなゲームね。よーし、お前。俺のね、今のな、5キルしたこのエイム力見してやるがんな、おい。7キルだけど。バン。ちょ、待って、回復するからちょっと待っとけ、おい。なんか来た。おいったちょ、待って。ミリ単位ミリ単位あ俺に任しとけ。ハルパパに任しとけ。文句があるなら、俺に言え。俺に言え。くだらないライブは僕からバッて流しとけ。最高にクールな時間の始まり。On the country, hologram lights, stage, move away.